私が残す最後の思い、終わりなき祈りはお前に届くだろうか。セラ、私は償えるだろうか。無駄だ。女神エトロが刻む時をここに失う。あらゆる希望と可能性がついえるのだ。時は終わり、未来は終わり。未来を死なせはしない。ライトニングは敗北した。葬ったのはこの私だ。現実なのか。戦えばお前
救えるのか。最後の時何が見えるのか。答えなど知らぬまま、それでも私は戦うしかなかった。ただ一つ分かっていた。これが最後の戦いだと。
セイラを死なせたのはあなた。それは償いだと思っていた。バルハラに流れ着いた私は、女神エトロの目を通して数多の時代を見つめ、見てしまったんだ。数えきれないほどの命が混沌に飲まれて消えていく様を。その中には私がこの手で奪ってしまった命もあった。背を向けることはできなかった。私はバルハラにとどまり、女神の思いを受け継ぐと決めた。死者たちの嘆きを受け止めること、それが償いだと思った。私は過去の償いにとらわれ、未来へ踏み出せなくなった。だからセラ、お前に助けを求めた。セラ！ナイル！希望はお前たちが守ってくれ。お姉ちゃん、私にはもう希望は見えない。セラを死なせたのはあなた。あなたの招きでセラは旅立ち、命を散らした。これはあなたが導いた結末。許してくれ、セラ。許さないよ。涙なんて流さない。どんな未来が見えても嘆いたりしない。どんな終わりが見えても迷わないよ。こうなることが分かっていたのか。お姉ちゃんが教えてくれたんだよ。どんな時も希望を捨てるなって。セラ、お姉ちゃんならこの世界の希望を守ってくれる。だから私はいなくなっても。セラ！後悔はしてないんだ。旅を始めたのはお姉ちゃんに会いたいから。だけど旅を続けたのは私の思いだからね、お姉ちゃん。私を忘れないで。コクーンが揺らいでお姉ちゃんがいなくなったとき、みんな言ったの。ライトニングは消えてしまった、死んだんだって。でも私信じたんだ。お姉ちゃんは生きてる、必ずまた会えるって。信じ続けてやっと出会えた。お姉ちゃんが覚えていてくれたら私たちきっとまた会える。私がどうなっても
しまっても。だからお姉ちゃん、私を忘れないで。忘れはしない、そう誓った。私が全てを失うとしても、セラの思いを未来へ残そう。たとえ私が力尽きても、この世界が滅んだとしても、思いを残す方法を一つだけ知っている。不滅のクリスタル、混沌に飲まれてもとこしえに輝く光。私は棺になろう。セラの思いを永遠にとどめる不滅の棺になろう。そうすることも私の償い。そして希望だ。私の胸に宿る思いが、永劫の時を超えて、いつの日かセラの魂を救う光になる。もう一度笑い合うことができるなら、私はもう何も望まない。クリスタルは果てなき神話を伝える。クオンの夢を見て眠る神ブーニベルゼ、混沌に落ちながら人を憐れむ女神エトロ。エトロは人に力を送った。人の胸に宿された見えない力、光と闇、強さと弱さ、美しさと醜さ、一切が散り乱れる混沌。人はそれを心と呼んだ。心は苦難を超える力をもたらす恵み。けれど時には呪いのように抑えがたく荒れ狂って、己を傷つけることもある。それでも私は心を失わずにいたい。希望への思いを守り続けたい。世界にあふれた混沌に人の心が溶けてゆく今、私は思いを失わずにいられるのだろうか。永劫の夢を見て私は眠る。永遠すらも終わりを迎える時を待つ。来たるべき目覚めの時を。